You
ことでいちいち動揺するなんて甘いよ。なんてね、びっくりした。知り合いが死んじゃうってのは。けどここはそういう場所だよ。自分だっていつ同じ目にあったっておかしくないんだもん。だから死んでしまったらそういう運命だったって割り切るしかない。前に進むために犠牲は避けられないと思わない？You